許せねえ。イカれた引き抜きよ。マジっすか。そうよ。だから今回この移籍市場でライスを取るっていうのがアーセナルにとってどれだけ大きい一手かと。ちゃんとしたプラン A でトップオブトップの選手を大金払ってまで打ち抜くっていうのはもうプライドかけた勝負よ。本当にアーセナルは復活したもうのろしよ。ライス獲得ってそれぐらいかかってると思ってんのよ。理想なんかその現実的な話でね、高いねとかもちろんわかるけど、もうここは多分プライドで2000万ポンド。ああ、それ帰ってきたっての意味しますね。そう。ライスの獲得は。今年の夏はそういうところあるからね。そういう意味で本気出すっていうのも。やっぱり結局ブランドですよ、ブランド。世の中は。ブランディングしっかりしないと。だって何年ぶりの CL よ。ちょっとね、財布の紐緩んでもね。マッチは当たんねえってよ。でもアーセナルが FFP に引っかかるのかどうかみたいな記事がアスレチックに上がってて、現状ではライス・ティンバー取ったとて全然って。いやーでもまあさすがに決着つくでしょこれは。いえまだじゃないっすか。これでやんなかったらさ、2週間後だと思ってるけどね。まあそれは別に決まれたらいいんだよ。これでなんかやっぱダメだわってなったら、多分アーセナルもね増額しないだろうし、なったらさ、その感動したウェストハムの会長のあのセリフはどこへっていう。あれ1年いますっていう気まずい案件になっちゃうからね。だからまあちょっと楽しみですね。ビッグなライス普通に嬉しい。なんか、こういう補強がない気がするもんだって。アーセナルもうだってお遊びなしの超ガチ補強だもんね。なんかいやお遊びねえよ普通。一度も遊びで取ってねえよ。お遊びはないんだけど。遊びなんか一度もしてねえよ。やっぱりアーセルってあのメガオブメガじゃないじゃないですか。だから市場に流れるトップターゲットの一個下あたりを虎視眈々と狙う生活あったと思うんですけれども、まあトップオブトップだもん、狙いですよね。市場トップオブトップよ、マジで。本当にライスなんてみんな欲しかったんだから、それがまさかタイミングだね。本当にライスが出るよっていうタイミングで強くなったのがもう、そうだマジで。見てる。一年どっちかが遅れてたら多分こうはなってなかったしっていう。そうそう。なんならもう普通に、チェルシー俺買えるんじゃねえかって、思ってたから、今となっちゃもうアーセナル一色で。すべてめくり合わせよね。もう一年前に行っても誰も信じないよ。いや、マジでね、これほんと、運っすからね。移籍市場なんて。ほんとほんと。マジでめくり合わせなんで。ちょうど欲しい時に開くかどうかっていう。だからあれよ、まあ来季フリーで取ればっていうのはもう絶対に反対。本当に取りたいんだったらもう今季金使っちゃいなっていう感じが。あ、でもすごいよな、あと契約1年の選手1億ポンドか。 1年っていうか、一応ハム延長1年オプションあんだけどね。まあ発動したら2年、発動したら2年か。それでも竹すげえなって思いが。320円スーパーチャットです。チェルシーからベテランの流れがあった中で、24歳ハバーツはアーセルの立ち位置も変わる、いい流れですね。いや、ハバーツね、まあいろいろ資料作ってるんですけど、難しいっすよ、考えれば考えるほど。なかなか深みがあるっすか。ただですね、一人の選手が僕に希望を与えてくれました。お、誰でしょう。一人の選手が僕に希望を与えてくれた。そのインサイ、ハバーツインサイドハーフ、どうなん話。ジュンドアンじゃないですか。違います。ジョエリントンです。確かに。そうか。ジョエリントンインサイドハーフできてるな。めっちゃいけるやん。確かに、でもあれはなかなか、あれだぜ。ハウマジック。ハウマジックだけど、俺もともとがミッドフィルダーの人だったんじゃねえかって。いや、ハマーズもともとミッドフィルダーじゃないですか。なんつうんだろうな。ガタイとか、いや、ガタイいいっすけどね。ハバーツね。なんだろう。でもなんか、ジョエリントンになれるんか。いや、ジョエリントンになるんか。いや、ジョエリントンもね、まあね、ジョエリントンとはパターン違うけど、なんか普通にアスレチックの記事書いてあったんだよね。ジョエリントンとあと誰だっけ、もう一人誰かがこなしたようにみたいな。あ、マジでか。なるほど。確かに、でも、ジョエリントンでも運動量がね、もうその、玉際。はえぐいっすから、なかなかそこら辺で違い作れるかどうかは甚だわかんないですけどね。あとはまあなんだ、インサイドハーフの話で言うと、もうハバーツがアーセルに来る決め手になったのは中盤で使ってくれるからみたいな、そういう話も上がってて、アルテタを信頼してるとアルテタはその中盤とか本当かなで使う機会が、これミルナー現象あるからね。ミルナー現象ですかこれ。
よし、センタービットフィルダーできるわっつって、サイドバックやってると。話違うじゃないですか、ユルゲンさん。話違うパターンあるからね。まあね。ただまあ、できるっしょでアルテタが取るわけねえだろ。まあ確かにね。アルテタ補強は本当にあんま外れた覚えがないんで。まあ滅多にはな。うん。リアルガチでそういう、なんだろう、その先行投資以外で全然輝かなかったのもウィリアンだけなんで。ウィリアンだけはもう本当に何が起こったんだっていう。あれはもうバグよ、時代の。あれは本当に何かしら。ウィリアンが一番不調だったとみたいな。そうそうそう。なんで、まあ信頼してますね、そこはね。解説がアーサーで行く可能性まだありますか。ライス取ったらほぼゼロだと思ってください。てかゼロだと思ってください。もう無理ですよ、さすがにね。ハバーツに、カイセドに、ライスに。中退ですよ、中盤。それからスティンバー取ったでしょ。行かれたことになるから。まあ多分ライスティンバー取ったらもう次の補強8月とかなると思ってるけどね、俺は。もうちょっと、あんまり動き早すぎんね。全部バババーって行っちゃったらね。寂しくなるよ。寂しくなるよ。7月、8月が。いや、こういうのは大人になるチームを応援してますから、私は。なんか手がかからなくなってちょっと物寂しい親心みたいな。いや、結構寂しいからね、なんか。一人二人で、しっぽり終わる。暴れてほしいっすけどね、俺はね。解説入札は7月からなんじゃないですか、その会計的な話で。じゃあちょっともう、話しますか。ちょっといろいろ、あれですね。デックリン。デックリンのライスが。デックリンライスが、まあ、ライス話しますか。今朝ですよ、本当に。今朝朝6時ぐらいかな、はい。に、サードオファー。はい。その額1億ポンドプラスアドオン500万ポンド。105億円違う。101億500万ポンド。で、まあ、サードオファーを提出しまして、これが OK だと、うん、イングランド史上最高額。最高額です。1億ポンドがジャック・グリーリッシュ、ね。ジャック・グリーリッシュを500万、うん。そう。あれより高い？エンソより。エンソの方が多分高いんじゃない？エンソの方がちょい高ぐらいかな。1億600万とかだっけ？600万、700万、800万ぐらいやったかな。なんかそこら辺ギリギリ刻み合ってるよね。そうね。意外と。なんか謎の。謎のラインがあるよね。そう、あるかな。だからエンソの次ぐらいかな。ですね、プレミアリーグだと2番目。そうだね。イングランド国内なら、うん。マックス。イングランド国内、イングランド人だったら、マックス。でございます。まあ、そんなことでね、サードオファーが入札され、まあ、ウェスハム、これを、ちょっと考えるわーと。まだっすか。ちょっと、マンシティの動きも見てみようかということで、まあ、一旦止まったわけでございますけれども、先ほどですよ、はい、マンチェスターシティ、デクラライス、撤退と。まあ、さすがにね、アーサーのオファーにビビっちまいましたね。まあ、そうね。うほっつって、やめとこっつって。これちょっと高えねえ。高えねえっつって、さよならーって。アーサルに嫌がらせするだけしましたね。あげるだけあげて。あげる。さーってさーて。ということで、まあ、撤退したことで、はい、まあ、もう対抗馬はないでしょうと。まあ、さすがにね。うん。だから、あとは、その分割払いが、折り合いつけば、ハーウィーゴー。デックランライス、ハーウィーゴーになるっていう風に、まあ、感じかな。それが現在の、まあ、デックランライスを取り巻く環境でございますね。いや、どうすかね、うん。シティが撤退したやつ、微妙になりがちになるみたいな。あ、ハリー・ケインがいるって大丈夫です。やつ残留だもん。ちょっと違うじゃん。まあ、そんな状況ですね。うん。まあ、アーセルは折れなかったね。むしろ、この1億ポンドがさらに足りねえっていう風に言われるんだったら、はい、多分アーセルももうこれ以上いかないでしょうね。ありがとうございます。ありがとうございます。シティってマグアイアしかりクリバリなど競合あるけどある程度線引きはしてる、して撤退するの多いよね。あんまり入札合戦好きじゃないですよね。なんかね。うん。なんか気に食わないんでしょうね。うんうん。確かに。自分たちの、ここっていう。これ以上はもう無理ですっていう。あるよな。どうしてもっていう時だけじゃない。あった逆に入札合戦で取ったで。入札合戦で取った記憶俺ほとんど。うん。覚えないけど、うんうんうん、そういう人気銘柄はもうあの手この手でさっさと終わらすか、もういいじゃないっていう風になるか、でハーランドとか前者だよね。そうだよね。ちゃっちゃとそうそう。フレッチとかもやってたか、その。ああ入札合戦。そう。やめピって。でもまあ撤退はするもんね。そうそう、シティが入札すら俺珍しいと思ってるもん。確かにね、うん。だいぶ検討した上で。うん。だから、デックランライス俺入札しちゃうの俺びっくりしたもん、俺。
いや、これマジで、うん、昨シーズンのアーサルにちょっとやりすぎたから嫌がらせしたのみたいな。ねえ、本当に。ちょっと釣り上げて辛くしたろみたいな。完全にグヌヌ、グヌヌ高いんごめん。